ォータージャグ、ね、300円、100円ショップの、それがですね、もうすでに壊れるっていう、すでに折れたっていう取っ手が取れて転がりました。いやー、使えるっちゃ使えるんだけど、ちょっと微妙だって。このラックはもうすごく調子がいいですね。自作したラックですけど、調子いい。このクーラースタンドも調子いいし、いいね。大丈夫か。熱いね。天空炉、ライスをこのグズグズ言ってるやつをかけましょう。シャビシャビ。脱いだ。うん。